今紹介いただきましたように iPS 細胞技術を用いてがん特異的キラー T 細胞を、再生すると。で、紹介していただいたこういう漫画ですが、おそらく配りました資料の中にもいっぱいちょこちょこと出てきてますが、大体自分で書いた漫画なんですけども、このイメージとしてはこれはこのキラー T 細胞にこの山中因子を振りかけて、でこれがiPS 細胞のイメージ でまたもう一回キラー T 細胞に直すと、そういうような話なんですけども、今も紹介していただいたからもう一回自分のことを紹介する必要もないんですけども、要するに一旦、しばらく医者をやってまして、血液内科医としてちょっと働きながら研究してて、で、この10年ぐらい基礎研究に専念して、で理研のチームリーダーを経て、2年ぐらい前に、京大に戻ってきたと、そういう経過です。ですから、自分のアイデンティティとしては、血液内科出身の、しかしこの10年以上はほとんど免疫のことばっかりやってるので、一応免疫学研究者と、それで宣伝にもなりますけども、この免疫学の入門書にあたるような、もっとよく分かる免疫学というのも書いてまして、これは幸い入門書の中ではかなりよく売れてる方です。この中でも漫画風のイラストがいっぱい出てまして、ただ生命科学 の学生とかぐらいを対象にしているので、ちょっと一般向けには難しいかもしれないんですが、これは予告ですけども、近々大武者から漫画で分かる免疫学というのを出ます。ただしこれはさすがに僕も自分で漫画書かせてほしかったんですけども、やっぱりそれはプロの人にちゃんと書いてもらいましょうと言われてしまいまして、時間がないところもありますが、それはさすがに叶いませんでして、でも近々出ます。6月ぐらいに出ると思いますので、これはもう非常に読みやすくて分かりやすいかと思います。で、瓦礫というか、もうすでに言うてもらいましたけども、美術部とか漫研には大学の時入ってて、でもう大学院生の時かなり不真面目な大学院生でして、その夏休みを1ヶ月ぐらい取ってこう漫画ばっかし書いてたと。それでスピリッツという雑誌に投稿したりして、この作品ではスピリッツ賞の中の奨励賞というやつを、いただきましてですね、これなんか気持ち悪いがんが転移したようなもんですけども、バイオホラーって書いてますが、自分の、クローン人間をクローンで蘇らそうと思って体に植え付けたら、それががんになって転移したという、コメディじゃなくてホラーです。でこれは私の、ホームページに川本兄弟とか言うたらホームページが出てきますし、その中の川本博のページという中に一応PDF で載せてますので、もしよかったら見てみてください。あとは油絵描いたりとか、そんなことをしてたわけですが、で、働き出してからはこのちょっとポップな、イラストを描いたりするようになったと、そういうことで。